来るの早いですね。これどこでコメント見れますか？これどこでコメント見れますかね？あ、この吹き出しマークですよね、多分。あ、吹き出しマークでしたね。ありがとうございます。こんばんは。こんばんは。お久しぶりのショールームです。ミラーボールです。ありがとうございます。ここに今マリちゃんがいたら踊ってると思います。私は踊りません。こんばんは。こんばんは。ありがとうございます。こんな夜遅くに。11時なんて、あ、11時じゃない今。10時だ。10時か。みんな、今日は日曜日だよね。何してましたか？はい、ハリエちゃんです。ハッピーハロウィン？まだじゃない？ まだでした。服買いに行ってた。あら、いいですね。いい休日です。ゴロゴロしてた。ああ、そういう日も素晴らしい。いいですね。バーベキューしてた？いいな。バーベキュー。ファンミーってなんだ？ファンミーティング？みたいな感じかな？寝てた。いいね。おはよう。筋トレしてた？いいね。私も運動しなきゃ。運動不足ですよ。ああ、ミーグリもあったんだね。いいね。美穂さん、ああ、半身ね。新参者は出ないでしょう。4期生が今頑張ってますよ。朝から夜まで。本当に、すごいですよ。イベントがあったんですね。いいですね。いいな、そういう休日。私そんな外出ないから。ゲスト出演しないですよ、誰も。すいません、本当に。今日は一人です。私3期生ですね。くにちゃん元気ですね。舞台の、台本を覚えるの頑張ってますよ。最近何のゲームしてる？私は最近バロランとしてます。なんかちょっと前までゲームそんなしてなかったんですけど、妹がね、買ったんですよ、 PC を。そのおかげでバロラントする仲間が増えまして、 そこからバロラントやっております。なんか小坂さんもね、買ったらしいので一緒にやりたいですね。新参者。バスケ見に行ってた。いいね。スポーツ観戦。私野球見に行きたいんですよね。結局まだ1回しか見に行けてなくて。すごい。何これ。ハロウィン仕様。あ、ハロウィン仕様だ。だからハッピーハロウィンって言ったのか。あ、なんかごめん。バロラント難しいですね。なんか最初は本当に難しいので、私は一緒にやってる時に教えてもらって、あ、ここに置いてとか言ってもらったり、動画見て、はい、やってます。ここに置けばいいんだとか。 バロラントやってる人少ないですよね、メンバー内。 どんなキャラが好きですか？キルジョイ使ってます。山口。ああ、すごい。トリックって書いてあった。トリック、ありがとうございます。すごい、なんかめっちゃ来るよ。帰ろう。トリック。やばい、私追えない。トリック読めるんだ。読めるでしょ。さすがに読めるでしょ。 あ、
スイカゲーム知ってます。待って、さっきスイカゲームの話してたんです。スイカゲームね、メンバーも割とやってる人多くて、今あのスイッチでやるんですけど、あのすごい安く買えますよ。でやってるんですけど、この前めっちゃ美味しかったんです。スイカできて、どこまでできたんだっけ、メロンはまだできてないんだけど、スイカの後スイカ1個できた後になんかできて、めっちゃ美味しくて悔しかった。なんかスイカできたらさ、写真撮りたくなんない？わかるかな、マリーちゃんも言ってたんだけどそう、コノカさんもやってるらしいです。その悔しさ忘れるんなよ。了解難しいね ありがとうございます。あ、2万人の方、すごい、ありがとうございます。今日10月22日の22時に2万人の方が見てくださってます。ありがとう。2位ばっかだね。暑い、喋ってたら暑くなっちゃうね。よいしょありがとう。にぶさん元気だと思いますよにゃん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 ぐらいですかね、多さ的にはまあ22万いこう。それやばいよ、だいぶやばいよ。2万回ウィンク。ああそうなんだ。今日メンバー会いました。はい、会いましたよ。きっと明日も会うと思いますよ。リュウちゃんの服装好みです、嬉しいです、ありがとうございます。この前ミーグリでもね、言ってくださった方いらっしゃって嬉しい。あんま服装ね、そうね、触れてこなかったからね、嬉しいです。お誕生日の方いらっしゃるんですね、おめでとうございます。10月おめでとうございます。10月お誕生日の方おめでとうございます。誕生日の覚え方、私めっちゃ誕生日覚えるのすごい早いよ。メンバー全員覚えてると思う明日ののみラジは桜さんですね。はい、山下の誕生日は5月20日です。5月20日インスタ始めてほしい。そうだよね、やっぱそうですよね、多いですもんね今メンバーやってる人多いよね。私ね、なんか3期生誰かが始めたらやりたいなとは思ってるんだけど、その先陣切るタイプじゃないので先陣が切れないので、はい、なんか誰かがやったらやりたいなとは思ってるんですけど、そんなね、映えるような一日をそんな送ってないし、服装もねそんなにあれだしね。私のやつ始まったらなんか趣味でいっぱいになりそうですけどねアニメとかそこら辺趣味なので、そんなんなっちゃいそうだね3期生ね、みかりちゃんとかやんないのかな、今はやんないって言ってたけどね誰が先陣切るタイプ、誰なんだろう。なんかみんなふわふわしてるからななんか割とみんななんかね、どうなんだろう、誰なんだろう。でも誰も切らなそうだわ、なんかそう思うとせーので、あ、せーのがね確かにいっちゃいいね合同アカウントなら確かに。いや、ブログのねメッセージでね、今すごいやってるので、そこがね、そ
ここで私は頑張っていきたいですね。もしよければメッセージを。宣伝。メッセージどんな感じ？私、あ、明日 Vlog 送りますよ。そういえば Vlog 系送るかな。あの動画編集好きだから、あのなんかライブとか、あのミーグリとかそういうイベント系があったら、なんかこういろんなメンバーに、あ、ちょっと出てもらえませんかとか言って出てもらってとかやってますね。あとは写真多めなのかな、わかんない。なんかその他のメンバー、まあ撮ってる方は何人かいるんですけど、どうなんだろう、多い少ないが分かんないんですよね。平均が分かんないからな。あ、好きですか Vlog、 ありがとうございますね。あ、おすすめです。メッセージおすすめです、自分のやつね。今日はね、何配信っていうかやりたくなったのでやってます。そんな大きな報告とかはないんですけど、はい、なんか3ヶ月前にやってて、そういえばって思って最近やってないなって思ってやりました。あ、そうだ、猫耳持ってきたんだった。そういえばそう、にゃんにゃんみたいなことめせブログで言っちゃったから、なんかこれさ、猫なんかな、なんか狼に見えるわ。なんかこれ位置がずらせるんですけど、どこがいい位置なのかが、ここかな、よいしょ。狼っぽいね、確かに。小西だ、狼、小西狼だよね確か、あの絵文字。青春ポップポンね、聞いてほしい、早く。いつなんだろうね、超楽しみ。きっと3期生曲好きな方はきっと好きかもですよ。新世界、あ、新世界行かせていただきました。さくらさん楽しかった、一生見てたい、早く聞かせてくださいね。今日解禁しないよ、私がここで、あ、今解禁しますとか言ってやばいでしょ。やばいよそれは。鼻歌でね歌ったら私多分怒られる、一生ショールームできなくなっちゃうかもしれない、うん、今回も食べ物だね。そう、私ね今日メモってきたんよ、喋ろうかなみたいなこと。夏からやってないから。日向坂チャンネル見たよって方いらっしゃいますか。山口春雄の実家帰省の日向坂チャンネル見たよ、はい、あ、嬉しい、はい、あ、ありがとうございます、ありがとうございます、嬉しい。どうでした、あの私の帰省。今回はあの平穂と2人で帰省させていただき、いっぱい行ったね。鬼太郎のとことか山とか、実家多かったよね。そうですね、たくさんの方に見ていただいて嬉しいですね、ありがとうございます。45回は見た、そんなにも、ありがとうございますね。あれをあのこ出されてから、公開されてからメンバーも行きたいって言ってくださって嬉しいですね。来てほしい、みんな鳥取に行きましょう、みんなで。妹は、うーん、私はそんな似てないって思ってるんですけどね。そうね、平穂センターですね、おめでとうございます。ラジオもしてるしね。俺も山口行きたくなった。山口じゃないよ、鳥取なんよ。鳥取県出身なんです私。鳥取ですよ皆さん。平穂、平穂、平穂。うち
しました。来月鳥取行くんだ。すごい。なんかさ、あれやって、あの後があれ公開されて、ちょっと時が身売りの期間だったのよ。で、あの公開された次の日に行きましたとか言ってる人が何人かいて、行動力すごっと思ってやばくない？そんなすぐ行けるの？と思って、嬉しいですね。みんなも鳥取行ってみてね。いいとこよ。東の方も行きたいね。今回西が多かったから、東の方、鳥取の東の方行きたいね。みんなで行きたいね。次日向坂チャンネルみんなで行きましたやろうよ。でみんなで人狼しようよお家でいいよね、それやりたいわ。人狼したい。鳥取の行き方、飛行機かな多分。あ、でもなんか電車もあるけど新幹線ないからさ、そこがね、ちょっとね、頑張っていこうって感じなんですけど。人狼弱そう。私人狼マジで弱くないよあ、これ人狼っぽい。人狼本当に弱くないんですよね。え、見ました？生配信2回、まあ3回戦やって、2回戦目と3回戦目が私人狼だったんですよ。で2回戦目はまあクミさんと一緒に人狼やって、まあそんなにね、なんかあっさりと、その京子さんが強すぎて終わっちゃったんですけど、ね、3回戦目の人狼はこのかさんとこのっぱるで2人で人狼で勝ちましたから、皆さんちゃんと見てくださいよ。伝説の負け方、確かに2回戦目はマジ伝説すぎた面白かったね。あなたたち周りうますぎたでしょ。ちゃんと考えて動いてますから。あの後からめっちゃ人狼やって、4期生も交えてね、人狼とかやったりして、なんかみんなが上手くなりすぎてて、なんかもう疑心暗鬼みたいななってた。最近もやったね。最近のライブの前もやった。ライブのリハ終わって休憩でライブなんだけど、この休憩の間にみんなで人狼やったりしてたね。そういえばね、あの前日だね、福岡の前日にさ、トランプやったんです私なんか鈴鹿さんがめちゃくちゃ今トランプにハマってて、なんかあのお会いするためにトランプしようって言ってて、あのなんだっけな、UNO をトランプでできるらしくて、なんかそのウノ、トランプバージョンのウノがめちゃくちゃ楽しくて、誰がいたっけな、カータさんとマリーちゃんとミクニちゃんとミレイさんと鈴鹿さんと私で、あのババ抜きとそのウノやってた。でもウノが本当に終わんなくて、あれなんか永遠に繰り返されるの、もう一生あーってなってて、最後とかもすごいみんなすごいテンションになってた動画撮りたいぐらいすごいテンションで、なんか本当に修学旅行みたいだった。楽しかったね好きなケータリングあった？いやー、なんだろうな、やっぱクレープかな。大阪の、大阪、あ、大阪じゃない違う、どこだっけな、どこのクレープ美味しかった。このカフェですね。このカフェが一番美味しかった。すごいよね、日向坂チャンネルでこのカフェのやつもあるから、ぜひ。愛知かな、どこなんだろう、あそこ、愛知公園か、愛知公園だ美味しかった最近小坂さんに出れてるの？最近じゃないよ、別にずっと好きですけどね。最近なんだろう、
ゲームとか趣味があってお話ししてって感じでやっております。あ、今日のブログの川田さんとの写真は、なんだろう、一緒に写真撮りましょうって言ってこう撮ってて、そしたら笑ってくれないんです。だからあの真顔の4枚の写真が撮れて全部使わせていただきましたということです。小坂さんってやっぱ優しいの。みんな優しいよ、みんな優しいよ。優しくない人なんていないよ。嬉しい、ありがとうございます。ね、面白かったよね真顔。また写真撮りたいな、笑顔の川田さんと。クレープ美味しかったよ。01の MV、 あれみんななんて略してんだろう。多分メンバー01なんだけど、01でいいのかな。君は0から1になれ、見ましたか、ミュージックビデオ。あれはね、めちゃくちゃ雨降ってたんです。あ、2サビかな、確か2サビにめちゃくちゃちゃんと見たらみんな髪濡れてるんですよ。雨でめっちゃ土砂降りで、もう天候やっぱ左右されるんだな。ずっと外だったので土砂降りの中やってたから、あのだってそのコンテナの上で踊ってたじゃないですか。あのコンテナの上にあのみんなこう傘さしてずっとやまないかなって、そしたら後ろに虹がバーってかかっててめちゃくちゃ綺麗でした。しかもダブルレインボーの時もあって、そう、思いがけないダブルレインボーでした。あ、日向日で言ってた、本当に同じこと言ってるわ。じゃあ私は実は晴れ女なんですけど、ちょっと晴れ女が弱かったかも。威力が。あ、研修生、元研修生会いましたよ。林瑠奈と乃木坂さんの林瑠奈と桜坂さんの増本キラと3人でご飯を食べに行きました。美味しかったです。なんかそこまで深い話せずに解散しましたね。どんな会話してんだろう。なんか本当になんてことない会話してましたね。うん、やっぱあの二人なかなか変わってて、すごいあの賑やかな二人なので、その二人見てるのが楽しかったですね。みんな会いたいですね、いろんな方。みんな会いたい。私そんな変わってないと思うよ。私今日運動してないかな、まだ。こんばんは、こんばんは、山口春代です。京子さんのドラマ録画してます。絶対今日勝ったら見るって決めてんのよ。言わないでね、みんな、あのネタバレ言わないでね。1話だからまだネタバレとかないのか。挨拶の声が低い問題、確かに。山口春代です。あ、昨日初巡りした、ありがとうございます。巡り楽しいよね。でもアムアイは終わっちゃったのか、次アルバムだね。でもあれか、12月にあんのか。ほっぺ伸びますね。これがどのぐらい伸びてるのかかな。これは伸びてる方なのかな。あ、そうだ、リアルミーグリがまだある、11月に。そうですね。ゴムゴム。ルフィ、そうだ、リアルミーグリがある、まだ。
え、リーグリっていうの？リアルミーグリ。リーグリっていうの？あ、リアルミーグリのリ？そうなんだ。うまっぱる、そう思ったんだけど、うまっぱるさ、うまっぱるってやってんだけど、これあの鈴鹿さんのやつなんですよ、このポーズね。デリシャースージーがこれなので、デリシャースージーがこれなので、私めっちゃ撮ってるみたいな、私めっちゃ撮ってるから、ちょっと違うポーズにしたいんですだから変えない、変えるんですけどね。あ、頭の上でやる？いいんじゃない？うまっぱる。あ、これでいいじゃん。あ、すぐ決まっちゃったわ。ごめんね。うまっぱる。これいいね。私このこれ好きなんですよ。この手。そうだからちょっとこれにしよう。これにしよう。うまっぱる。決まりました。これにします。これにしよう。早いね、決まるの。君しか勝たん。そう、これ好きよ。即決。うん、即決。よかったから、あまりにもよかったから、このアイディアが。ありがとう、本当に。ポニーテール、私今あの何だっけこれ、ね、ハーフアップしてんだけど、ポニーテールするとこうなります。涼しいからいいんだけどね、ポニーテール。そう、皆さんさ、私の髪型何がお好きですか？ケアリーナあるじゃないですか。そこに向けてなんか迷ってるんですよ、髪型何にしようか。坊主はやばいよ。坊主でも一回してみたいけどね伸びるのがちょっとね遅くなっちゃうからねツインテール多いね、やっぱ。ポニーテール、デコ出し、あ、デコ出しね。ボブが好き、切っちゃうのちょっと長いの好きなんですよ、私。ポニーテール、デコ出し、そっかそっか。ちょんまげねあ、デコ出し多いんだ、意外とね。ハーフツイン、あ、ハーフツインね。お団子ね。ね、金髪染めんの？急にキャラ変じゃない結構前髪あってほしい派。そっか、いろんな人いるもんね。ちょっとね、考えとこ。ありがとう、みんないっぱい。そのまま好き、あ、好き、ありがとうね。あー、これね、懐かしの、サイドテールねそっか、了解、ありがとう。みんなちょっと決めとくわ。みんなこんなん好きなんだなって今思って見入れましたね。よかった、ありがとうどんな春よもいいですか、ありがとうございますあ、これも好き、この髪型好き、やっちゃおうかなやってないから、なんか写真をさ見返してたんです。最近何やったかな、この期間何やってたかな、3ヶ月間って思ってたんです。そしたら私夏をしっかり楽しんでました夏がさ苦手だったんです。暑いし、なんか蚊がいるし、痒いからね、嫌だったんですけど、しっかりと遊びました。かき氷もねいっぱい行きました。まだ行ってます、かき氷は。かき氷は多分ね、年間でね、楽しめる。冬でも楽しめる。そうなのよ。もう30分経っちゃった。あら、早い。催眠影響、最近ね。夏は、私、花火したよ。そういえば。
よくない？夏っぽくない？多分去年できてなかったんだよ、花火。楽しくて。あの、何花火好き？そう、青春。青春送っちゃった。そう、最初は、もう、線香花火がしたくて、とても。とてつもなく線香花火がしたくて。誰誘っかなって思って。いつだろう。の、のびラジを、あの、はるか、山下はるかと一緒にした時に、帰りに、なんか夏、花火したいねっていう話になって、あの、じゃあ花火しようってなって、行ったのが、最初ですね。そうですね、はるかと二人でやって、でもその日なぜか線香花火だけしか買わなかったんですよ。しかも一袋のこれねこれの線香花火だけ買って、あの、持ってって一緒にやってて、なんか10分ぐらいで終わった。あの、実はあの、その線香花火を探すまでに1時間ぐらい歩いたんです。やばくない？1時間ぐらい歩き回って、もう20店舗ぐらい見に行ったの。いろんなとこをこう探し回って20分こう散歩だから、もう散歩の方が長かった、なんなら。で、あの時間制限あるじゃない、時間制限っていうか、この何時までこの場所は何時までじゃないとできないですみたいな時間制限あるから、やばい、あと20分しかないってなって、こう、もう、急げ急げってなって、くちゃーやって、ピュー、あー綺麗だねー言うて。そしたら、10分で終わった。すごくない？逆に思い出なんだけど。あー、先行。で、でもね、こう終わってから、まだ全然その時間あったのよ。で、その時に、隣っていうか、ちょっと奥の方で、線香花火じゃない、この手持ちの普通の花火やってるあの親子かながいて、あー、もう終わってんのよ、何も手持ちないの。あー、花火いいなって、あの普通のね、花火いいな、あの花火したいな、もらいに行くとか話しながら、あー、そっか、いいなって言って帰ったわけです。で、それでもう結局またやりたくなって、もう一回やろうってなって、その時にみっちゃんとみっくにちゃんを誘って4人でやったっていう、あの、お話がありましたね。いやー、楽しかった。だから今年は2回花火しました。イエイ、嬉しい、来年もしたい。あ、はるはるもいたよ、その4人で行った、いい思い出です。はい、バッティングセンター行けてないな、行きたいね。おお、たくさんの方が見てくださって、これでも今見てる人数じゃないんですよね、これどういう人数なんでしょうか。ありがとうございます、たくさんの方。いや、あ、累計なんだ。え、累計でもこの4万5千人も見てらっしゃるんですか？すごない？嬉しいわ、ありがとうございます。花火といえばチリチリ燃えてでしょ、歌は絶対。あ、累計でもないよ。え、そうなの？何これ、踏み入れた人数、ここに足跡を残した人数、こんなに足跡残してるの、みんな、ありがとうございます。なんかいろいろあるんですね、ありがとうございます。女の子の髪型何が好きですか？こんぐらいの、これぐらいの長さはなんて言うんだろう、ショートでもなくボブぐらいの、外羽ぐらいの、まあ外羽かこういうウェーブのウィンウィン巻きの、金髪です。はい、そうです。それかインナーカラーとか好きです。そう、あ、横ぐらいいいね、横ぐらい。男の子の髪型わかんないんだよね、私。
その紙の名前紙の名前わかんないんだよね。あれしかわかんない。何？ボブじゃなくてなんだっけあれ、マッシュしかわかんないあー、ツーブロックもわかるわそんぐらいしかわかんない。うんうん、センターパート、あー、センター分けとかあるのか。似合ってたら何でもいいかな坊主でもいいよ。4期生は私のこと春代さんかな、呼びかな、平方が春代ちゃんかな、うんですね。ピンクしてヒーン、上手上手。うん、テンパいいな、いいじゃん。納豆好きですよ、大好き。りょうちゃんって呼ばなきゃ帰らないは嘘です。全然帰ります、呼ばなくても。でもあの日のみっちゃんは呼んでくれました、ちゃんと。うんうん。あ、私の漫画原作させていただいた漫画ありがとうございます、嬉しいです本性覚えちゃった。私の本性は割とあれに近いですね。はい、そんなツンツンしてませんよ、皆さんが思ってる以上に。ドア閉めなくてごめんなさい。あれでしょ、ひないのやつでしょ。別に怒んないよ私、ドアあそこの場所に私いなかったから何も言えなかったけど、怒んないようん、顎でやってない、こうやってやってないよ。でもこうやるけど、まあやる、みくにちゃんだけ他の人にはやんないよ。みくにちゃんだって本当にドア閉めないんだもん、何回言ってもよ。まず最初に1回目、なんなら3回目ぐらい、3回目ぐらいまではみくにちゃんドア閉めてみたいな感じで言ってたんですよ。マジで何回言っても治んないのよあの子。だから、あ、ちょっとドアってやって、そっからこうなりましたでも大体みんな閉めるくない、ドアって閉めないのかな、どうなんだろうね、意外だよね。めちゃくちゃ根に持ってるじゃん。根に持ってないけどまあまあそうですねブチギレやばいよ私、そんなんで短気すぎるでしょまあ家庭によるのかな、閉めないのもあるもんね。あ、今日日の間、そうだ、皆さん見てくださいは良いですみくにちゃんが一番遊んでるからね、一緒に。そうだ、 CM 企画ですね。もうたくさんの方がありがとうございます。今日の見どころは、私は多分いないと思うので分かんないですうん魚のエキスこぼした話、陽子が言ってたやつか。あれはもうただ単純にお魚を運ぼうとしたら落ちましたはい、その油みたいな、その乗ってる油みたいのが落ちました、普通に。それで3日間ぐらい取れませんでしたなんでお魚ってあんなに匂い取れないのと思ってそうだ、小坂さんとの名前がナオパルになりました。
ちゃんとつです。なおつ、つ、ちっちゃいつ、パルですね。はい、このパルみたいな感じの同じのやつです。昨日決めてて、何がいいですかねって言って、なおパルですかねって言って、ちっちゃいつがあった方が可愛いと小坂さんが言っていたので、それになりました。それを言う小坂さんが可愛かったです。そう、あ、二部さんとは二部パルなんですよね。ここが落とし穴。そう、ちっちゃいツーがないバージョンもあるんです。そしてはるかは、はるかとのやつは山春です。ハです、パじゃなくて。うん、すごいよね。いっぱいあるんです。うん。ややこいのよ。テスト出ますからね、これは。ちょっとちゃんと、はい、必須ですよ、これは。覚えておいてください。まあ山春は両方、山も春もあるしって感じで、覚えていただければ嬉しいです。ちっちゃい二人もありますね、すごい。まあ大体パルつければね、最後にいいんですよね。ああ、いろんなメンバーないんですよ、あんまちゃんとした名前がね、ちゃんと決めてないです。髪伸ばして、伸びてるじゃん、すごく伸びてるじゃん、伸ばしてるじゃん、ちゃんと伸ばしてるよ。ね、だいたいパルつければいいよ、後ろに。適当になっちゃった。進撃の巨人最終話始まる、もうちょっとだね。嬉しいよ。でもなんか悲しくもあるね、終わるからね。切れた、切れてないよ、私そんな切れないからさ。髪切るのね、まだだと思う。最近はジョジョ見てます。五部見てます。進撃の巨人が一番好きなんですよ、あのアニメ漫画総合で一番好きです。はい、今日はこれだけ覚えて帰りましょう。私は進撃の巨人が一番好きです。ぬか食はね、帰ったら見ます。テスト入れますか。出ますね、私の。あ、やろう、なんかメッセージでやりたい、私のテスト作って、何問答えられるでしょうって100点満点でやりたい。教えてね皆さん、点数。スクショタイムください。了解です。じゃあ止まるわ、一瞬止まりますね。猫、あ、狼かなこれ。はいはい、どうでした？スクショ撮れました？撮れたかな？おお、ありがとうございます。あ、ちょっとだけ時差なんだね、2秒くらい。福岡の思い出はね、あのね、りなちゃんが福岡県出身じゃないですか。だからあのりなちゃんがいっぱい教えてくれました、おいしい飲み物とか、あの美味しいお土産とか。りなちゃん、あ、りなちゃん、あとお膝の上に座ってくれましたよ。写真撮ろうと思ったんだけどめっちゃ忘れてた。うわ、悔しいわ。うん、りなちゃん可愛いんですよ、意外とね。クールに見えてちゃんと中学生してますからね。超可愛いです。最近りなちゃんとの写真多い気がする、確かに。可愛いよね。
ツアーで美味しかったもの、このカフェはもう一番にあるとして、あ、ずんだ美味しかった、ずんだシェイク美味しかったし、カホリの初のずんだが見れました隣で。そうめっちゃ可愛かった、美味しいって叫んでて、あ可愛いねと思って見てましたね。牛タンも美味しかったね、4期生は新参者頑張ってるからね。昨日見繰りで会ったぐらいかな。でもえ、ずんだのイントネーション、ずんだ、ずんだどっちだろう。ゼロイチ初披露もあったしね。そうだ、福岡、皆様どこかの公園行ってくださいましたか。ソーラン節ソーラン節ね、やったね、めっちゃ楽しい。なかなかソーラン節ってやる機会ないじゃん。私中学生の頃にソーラン節担当だったので、担当ソーラン節担当だったからやってたけど、だから全部踊れるよソーラン節大阪行った、ありがとう、すごい。なんかみんなさ、あのどんどん声大きくなっていってすごいよね、本当に嬉しい水筒用も言いました福岡ででも水筒用、水筒通って言っちゃって、なんか聞いてるみたいになって恥ずかしかった。ソーラン節隣の人とやりました、面白。家族もねどっかの公園で見てくれてた、嬉しいね煽りねさせていただきましたね2日目行った、ありがとう。みっちゃんね、そうみっちゃん、なんだっけな、なんか曲言っていいのか分かんないんだけど、あのアンコールらへんの曲で、あのみっちゃんとね、あのはい、じゃれ合いをしましてますね、いつもケアリーナはあるのかなとか思いながら、福岡これ最後になるのかな、みっちゃんとのじゃれ合いとか思いながらやってました、うん、これみっちゃん最後かなと思って、もう思いっきりじゃれ合っていただきましたね そうまだね分かんないからね、ケアリーナはどんな感じになるのか楽しみにしててください。きっとこれからチケットの販売とかあれあると思うので、詳細を待ちつつゼロイチ皆さんすごかったよね、合わせるの。だってこうしてくださいって言ってないのにさ、すぐ合わせるからすごいよねマリーちゃんともじゃれ合ってますねはい、いつも私が逃げてますねあれ。お日様マジですごいよね、ゼロイチ。あれどうやって合わせてるの、だいたいあるのかなこういうの。声枯れた、あ、それだけ楽しんでくれたってことでありがとうございます待ってあと10分、なんかありますか、あの絶対この話はしてほしいってことあったら教えてください。あと10分だって。おう。あの、はるかがショールーム見てくれてるって。ありがとう。疲れてないかな。ゆっくり休んでね。本当に。はるかありがとう。私もうみんな寝てんのかと思ったメンバー。はるはる。
あ、ほら、はるか見て、コメントで、はるはるって言われてるよ。よかったね。みなさん、ありがとうございます。お土産いっぱい買いました。待って、はるかへのコメントになってるって、みんな。オーステレビ見たよって。オーステレビ見たよはやばいって。ありがとうございます。オーステレビまだみんな見れると思うのでね。あの山下さんから大好きですいただきました、ありがとうございます、ありがとうございます。ねえみんな私にコメントしてよ。私にコメントしてねえ。ねえ私にコメントして、新参者頑張って、まあそう、それね、そうね、頑張ってほしいけど、私にコメントして、ほらダメでしょみんな。今度は2人でショールーム、あーいつかします、いつかします、絶対に。うわーすごい、鳥取の方言教えてください、なんとかだけん、あーじゃあ明日が早い場合は明日早いけんもう寝るねーとかかな、方言入ってたかな。山下さんから、これ〇〇言ってくださいっていうの来たんで、あ、やります。ちょっと待って、これきつい、にゃんぱるちゃんだにゃんって言ってくださいって言ってる、ちょっとちゃんとやるわ、どうせやるなら。ちょっと待って、見ないでくださいちょっと一回一回前向いてください一回前向いてください一回前向いてくださいはい、ではいきます。ちょっとあっち向いてください皆さん一回あの壁側向いてください。はい、絶対これは私の、私だけの世界であるので、ではいきます。ちょっと見ない、うん、にゃんぱるちゃんだにゃん。ダメだ、つぼった。はるかありがとう、テイク2、にゃんぱるちゃんだにゃん。ありがとうございます。誰かいるの、マネージャーさんです。ありがとうございました。もうあっちは見れない、こっちも見れない。ありがとうございます。はい。もうめっちゃ今ので使っちゃった力。にゃんぱるちゃんだにゃん、やばいな。いつか、はるかにもやってもらうからな。待っとき。顔赤いよ。そりゃなるだろ。赤く。疲れちゃったよ。ああ、面白かった。なんか、ありますか？やってほしいこと。あと、6分なので。ぜひ、教えてください。酔ってるの、未成年ですよ。未成年じゃないか、19歳、もうちょっとです。ダジャレちょうだいはむずいよ、ふとが吹っ飛んだぐらいしか今言えないよ、 HP 使っちゃったからね。ミーグリデタができた、うわー、やっちゃった、これやってるよ。最近あった嬉しい話、あ、じゃあ、ここで、はるかがこんなにことやってきたか。この前、山下さんが、車でね、座るとき、全然いちいちで座れたんですよ。そのときに、隣に座っていいですかって言われたんです。はい。可
可愛いでしょ。可愛いよね。最近見てるドラマ、全もうほぼ見てるドラマ、今1話全部面白い。あの弁護士のやつとか面白い、うん、野球のも見てる、全部面白い。そう、うちの弁護士見てる、めっちゃ面白い。あの花も、一番好きな花も見てる、面白い、全部面白い。大好きください、大好き。あれみたい、あのみぐり大好き。はい。大好き。水筒よ。よく喋るね、一人だもん、喋るよ。服顔して、最近どんな曲聴いてる？バックナンバーさんです、一番聴いてます。感情どこ置いてきた？あるよ、感情あるよ、しっかりあるよ、しっかり、意志強めの感情あるからね。一回でいいから結婚してください。結婚はね、ちょっとね、しっかりと考えたいですね。2%お願いします。2%2%3%。早口になってきた。だってね、終わるんだもん、あと3分で。この楽しい時間が終わってしまう。明日から月曜日、みんな頑張ろう、一緒に頑張ろう。お休みの方はしっかり休んでください。オールで配信いいね、やりたいけどね、いつかやりたいけど、私のテンション変になっちゃうよ、深夜テンション入っちゃって、もう耳塞いでみて。はい、ウィンクして。はい。パルフォー、パルフォー、バーン。パルポーズ、パルポーズないんだけど、あの馬パルのこれで、はい、これにしようかな、私のポーズ、よくない？これにしよう。投げキッズ、わーわーわー。暇できたら結婚して。なんでよ、嬉しいですけどね、皆様のお気持ちは。キャッチフレーズ、ブーパル、砂丘の中から、こんにちは、山口春夫です。ケアリーナ1曲目何ですか？言わないよ。絶対言わないでしょ。何でも、今なら何でもやるよ、今なら何でもやります。もうすぐ終わっちゃうので、今なら何でもやります。皆さん風邪ひいた、勘弁してほしい。ああ、治りますように。キャンクハート、キャンクハート、大好き大好き。煽りやって、煽り、飛べーですか？アホな顔。はい。レスください。おやすみなさい、おやすみなさい、ゆっくり休んでください。ガオみっちゃんのものもね、ハリオさん、ハリオさん、ハリオさん、あ、似てるかな。あ、もう終わる？みんなおやすみ、こんな23時まで見てくれてありがとうございました。愛してるわ、愛してます、愛してます、皆様、世界中のみんな愛してますよね、私は。はい、みんなお疲れ様、ゆっくり休んでね、うん、風邪はひかずに健康にね、ハッピーに過ごせていただけたら嬉しいです。
またね、バイバイ。おやすみ。退出できません。配信中なので。バツって押せないんですか、これ。右下ですか、これ。どこですか。あ、ライブ終了ですか。あ、ライブ終了させていただきます。